戒をしてください。岩手県、宮城県、秋田県、山形県、青森県、福島県、新潟県、緊急地震速報が出ました。次の地域では強い揺れに警戒してください。岩手県、宮城県、秋田県、山形県、青森県、福島県、新潟県です。強い揺れが来るまではわずかな時間しかありません。身の安全を確保してください。倒れやすい家具などからは離れてください。テーブルや机の下に隠れてください。各地の震度は情報が入り次第お伝えします。緊急地震速報が出ました。次の地域では強い揺れに警戒が必要です。